ぽいというか、その感じ。お願いいたします。動物園は市民一人一人のみんなのものです。きれいな動物園で楽しく一日を過ごしていただけるように、ゴミは必ずお近くのゴミ箱にお捨てください。なんかあるかも。
오, 무리. 발기장. 행동장. 가자. 찍었어.